松本さん、おはようございます。8月13日土曜日、時刻は8時ぐらいですかね。私もお休みに入りましたんでだらけております。塾長のライブのお尻の方だけちょっと参加できたんですけど、ほとんどお話は、アーカイブでお聞きするような形になりました。ちょっとね、私の方休み前に、新型コロナ、私自身は陽性にはなってないんですけど、陽性になった人と多少接触したということもあり、介護の方は今控えております。80過ぎの両親のところに行って、私が運んでしまったらいけないかなと思って今、差し控えているところです。で、今日はですね、この後、雨の予報になってますんで、ちょっと今雨が降る前に一日の買い物、今日一日の買い物を済ませてしまおうかなと今思って出かけてきているところです。今ね、雲もね、もうじきに雨が降り始める予報になってますんで、ここらで、買い物を済ませてしまおうと思っております。どうですかね、松本さん、松本さんも忙しくされていると思うんですけども、今日私買い物終わったら、ちょっとAmazonで売るもの、これをちょっと、集中的に、リサーチをして、電脳で購入できるものは買って、休み中に、その作業したいなと思っているのが一つと、このところ、サボっておりましたブログの更新、それから Facebook の更新、などなどをしたいなと思っております。そして夕方、時間の切り売りという、本日の予定はこんな感じになっております。この後うちで、こもって作業ということになりますので、その間は出かけなくてもいいように、買い物1日分の買い物は済ましてしまおうかなと、思っているところでございます。で、何を、食べたいか何を、飲みたいかっていうのは今の段階でわからないので、何種類か、選択肢を持って、購入したいかなと、思っております。松本さんも精力的に、活動されているみたいで、どうも私は置いてかれてる感が、否めないところです。それで、どうですかね、私もちょっと自分個人的にはね、ストレスを抱えてないっていうか、ただの鈍感なのかもしれないんですけど、そのことをストレス抱えて、もしくはプレッシャーを持ってる人に対してどうこうアドバイスをするということではなくて、聞いてあげる、それだけでだいぶ、その人は軽くなるんじゃないかなと思って、ここならに、おかえりさんのコンテンツ、パクりまして、ここならに上げております。で、リアクションはあるんですけど、まだ販売には至っておりません。というのも、私自身が、朝方ので、活動してるんで、あんまり夜遅く、開いておけないというのもあるんですけど、フォローしてくれてる人がほとんど同業他社というか、そんな感じなんで、相手の動きを見てるというのか、もしくは、パクれるものをパクろうとしてるのか、そういう、ふうに、勘ぐってしまうところでございます。松本さん、私たちそのネットビジネスをしようと思っている人たちにとっては TTP、徹底的にパクるということが、先生の教えの中にいろいろ入ってますけども、その、教えに従ってですね、皆さんやってるのかなとそう思っているところです。私自身がパクリからスタートしてますんで、誰も何の、参考にもあんまりならないんじゃないかなと思いますけど、参考にしてくれてる人、逆に、フォロー返しして、パクらせてもらおうかな、そう思っているところです。
松本さん、今日の、私の活動の予定がそんな感じです。松本さんはいかがでしょうかね。私も、松本さんを、真似て、少しでもね、収益に迎えるような、もうちょっと、お金に、執着して、活動しなくちゃいけないのかな、そんな風に思っている次第でございます。松本さん、いつもありがとうございます。今日も、精力的に活動されるんでしょうけども、その活動内容が、私の方に見えてまいりません。なんか、連絡をいただければ、幸いでございます。松本さん、いつもありがとうございます。これからも、よろしくお願いします。お付き合いいただきありがとうございます。